はい、ガチャファンの1億6000万人の皆様。はい、今日はちょっと違う環境で、お会いしてます。と今吠えてるのはね、もこちゃんが、うちの、友達のもこちゃんが、お母ちゃん、僕置いていかないでって喋ってるんだけど、まあまあ、そんなことは気にせず。いつも通り、スクワット15回3セットしながら、15回3セット、いや、今度は4セットだね。4セットしながら、ジャンピングエクササイズをしていきます。よし、行くぞ。よいしょ。1回。2回。3回。4回。5回。6回7回8回9回10回11回よいしょ12回13回14回15回そう今日でね何日目かちょっと覚えてないんですけど大体ね何日目かな32ぐらいじゃないかなはいでですねあとで動画で拍手をしますが昨日実は事故が起こりました事故がそうそうまあそんな事故も乗り越えて今日もやってるんですが2回目よーせーの1回2回3回4回5回6回7回9回10回11回12回13回14回15回私ねカップラーメンが大好きでさそう昨日はねなんかちょっとね、スーパーハードにここが疲れちゃってて、そんな時はね、もう、そう、よし、好きなもの食べようってことで、ノンカップラーメン食べちゃいました。と、でもね、別にいいかと思ってます。いいかと思ってるんだけど、でも、朝、大変な後悔があったんです。何かというと、すっげえ便秘で、そう、もうね、顔出してるんじゃないかってぐらいところで止まってるの。そんな感じで、カップラーメン食べるのは良かったけど、その後のね、ケアが悪かったらしくて、ものすごい便秘で困っちゃったんですよ。そんなわけでですね、今後もどうしよう、ものすごい食べたいって時は無理しないで食べようかななんて思ってるんですが、朝は体重測ってみたらね、さほど影響もなく、そう、そもそもの基礎代謝がこうできる体になってきたのかななんて思ってます。で、そうね、昨日話した目標の残り9日間だったかな、10日間だったかな。で、何キロだ、あと100キロ切るっていうのももちろん継続中。そんなわけでね、今日はちょっと自分の時間があんまりなかったから、ちょっとね、場所を借りてエクササイズをしてます。で、その後ね、今日もぴょんぴょんをやっていくんですが、あと1回。そう。いくよ、せーの。1回。1回。そう。6回
10回。あ、よし、10回、11回、12回、13回、14回、15回。もうちょっと高くしようかな。よし、はい、そうで、あとジャンピングなんですけども、はい、そこの時計があってね、入るんで、15秒、あと10秒後始めます。そう、はい、行くよ、せーの。ジャンピングなんですけどね、おとといから、エクササイズの先生に教えてもらいながら、はい、膝を痛めないための、そう、ジャンピングを、特訓します。うん、特訓してるんですけどね。そう、今日はね、ちょっと全体的に体を揺らすというか、そう、感じなんですけど、昨日ね、実はいつもやってる40分、50分のエクササイズ時間がなくて、今日はね、はい、基本病院の運動だと、24時間ぶりぐらい。そう、これをね、今、4分3セットして、その後に筋肉トレーニングなんでね、やってるんですけど、そうだね、そう、昨日カップラーメン食べたせいで、あ、すっげえ便秘になって、そうなの、もうね、なんか、なんだろう、食べた近くから、すぐそばから、なんかね、全身しびれる感じなんだよね。そう、カップラーメン食べると。そう、でね、昨日ね、パンもちょっと食べたんだけど、そう、なんかね、体質が変わってきたらしく、もうね、その、始める前と同じような食事をしてると、具合が悪くなる。そんなんでね、そう、でも頭は覚えてるわけじゃん。頭は覚えてるから、すっごいなんかもうね、ペヤングソース焼きとか食べたいと思ったんだけど、もうね、もう一気にお腹痛くなって、その後、水を飲む量も少なかったから、もう朝すっごい便秘でさ、もうね、あんま綺麗な話じゃないけど、そう、もこそれいい匂いするだろ。そう、な感じでね、朝はもう、気張っても気張っても出なくて、もうね、このままパン炊いたらうんこつくんじゃないかってぐらい顔が出てるのに、もうかかわらず、昨日ね、朝もすっごい、もう苦しかった。そう、まあそれからね、まあ何でもかんでも、拾って食べちゃダメだなと思ったもん。多分ね、今2分ぐらいだから、あと2分だね。そう。でね、その後、今日は、そう、これね、最初ね、動きながら喋れなかったんだよ。お久しぶり。サプライズすぎて笑えるよね。ちょっと待ってね、あとで1分ぐらいで終わると思うから。大丈夫だよ。一緒にやる。そう、毎日2000人ぐらい見てるけど。まあ、なんだか忘れちゃったけど、多分3分は経ったな。あと1分ぐらいかな。でね、なんだ、まあ、そんなことがあって、このね、2、3日、3日間ぐらい、ちょっとすごい、時間的にスーパーハードで、なかなか、のんびりやってもいないんだけど、でもよ、のんびりやってない方が、なんか、楽しいよね。そんなわけでね、多分もうよろって4分かな。
まあ、目すごい目悪いからね、時計見てるようで見てないんだけどさ、ちょっと少々時間ごまかしてるかもしれないけど、まあこんな感じで、ガチャ今日も頑張ってますあと8って8日だよね。そう、8日間であと4キロ落としたら、スタートから50日で100キロ切った感じなので、まあ皆さんのいいねのいいねを押す指が私のモチベーション。ぜひ皆さん応援よろしくお願いします。ガッチャンでした。今日の動画いかがでしたか？まあ、毎日少しずつ頑張ってるガッチャンです。そんなわけでですね、皆さんの声援が私のモチベーションです。今日も頑張ってねーと思った方、ぜひいいねボタンを押してください。こちらですよ。はい。そしてですね、チャンネル登録していただければ、もっともっと頑張れるかなと思ってます。ぜひ、ここのチャンネル登録と、その脇にある鈴のマークも押してください。鈴のマークを押していただくとね、私のダイエット、もしくはギターとかね、他のことやってるいろんな動画がリアルタイムで皆さんの元に届きます。そのわけで、いつも声援ありがとうございます。ガッチャンでした。